The Hori Laboratory in the Department of Applied Physics and Physico-Informatics, Faculty of Science and Technology, Keio University, uses control engineering to research biomolecular systems using microorganisms and biomolecules. 制御工学というのは、動きをデザインするというのが一番のポイントでして、例えばそのドローンとか飛行機とか自動車とか動くものを対象としてるんですけれども、基本的には生物の中にあるような生体分子だから、DNA とかタンパク質とか、あるいは細胞自身、あるいは大腸菌とかそういったものを扱うこともありますけれども、そういったものをですね、組み合わせて何か自分たちの望みの動きをするような、化学反応を起こすようなものを自分たちで作り出す、あるいはそれを理解すると、そういったものが生体分子システムというふうに我々呼んでまして、そこの中で起きている化学反応というのは基本的にはそのドローンの動きのようなですね、何か動きのあるものと同じなんですね。それに対して中身をどういうふうに改変する、あるいは設計してあげる、あるいは外から刺激を加えるとその化学反応を望みの通りに動かすことができますかと、そういったものを作る、あるいは研究するという、そういったことをやっています。 One of the ongoing research projects at the laboratory is the creation of synthetic biocircuits. This involves the systematic modeling, design, and control of biochemical reactions in microorganisms by understanding the complex interactions that occur within cells from the perspective of control engineering. これはですね、遺伝子を大腸菌の中でこう組み替えてあげてですね、その中の化学反応を自在にこう操ると、で、それを操ることによって、大腸菌の中で自分たちの望ましい反応を起こすと、で、それが光学応用につながるわけですけれども、我々はそこの人工と呼んでいるのは、そこの遺伝子をこう自分たちで組み替えて、ある意味こう、電子回路を作るかのようにですね、その中の化学反応の変化というのを自分たちで作り変えると、そういったものを作っている、それが人工遺伝子回路と呼ばれるものです、ね。The Hori Laboratory studies biomolecular systems both theoretically and experimentally. 理論の研究の方はですね、主に物理の方程式から、その中でどういった化学反応が生じるのかということを、まず理論的にこう書き下す、で、それからその書き下したものをベースにシミュレーションをする、あるいはそのシミュレーションを高速化するとか効率化するためのツールを作るという、そういったことをやるのが理論研究ですね。で、実験の研究の方はですね、それを実際にじゃあ使って、実際の遺伝子組み換えをしたりだとか、あるいは化学反応を自分たちでこう、やってみて、その動きを作り出すという、で、その結果をですね、実際は理論の方にフィードバックしてくるということですね。つまり理論で予測して化学反応を作ってみる、で、化学反応を作って実験をすればデータが取れるので、そのデータをもとに理論をベターにすると、改変するという、そのサイクルを基本的に繰り返しています。ここではですね、細胞を使って、その細胞に刺激を入れた時の応答を、見るわけですね。細胞がどういうふうな反応をするかというのを見るんですけれども、その細胞自体をですね、培養するための準備を今ここでしているところです。こちらはですね、今マイクロ流体デバイスをあちらにセットしまして、実際にこの中でですね、こういった小さな人工細胞のようなものを作っています。この中でですね、 DNA などを封入することによって、ここではその温度の違いによって何が起きるかということを見るために、今その準備をしているというところです。小さい頃から生物に興味があったので、生物と制御工学をどちらもできるこの研究室を選びました。微生物の光学応用というところで、現在その実験を行う装置がない状態でして、その装置を作ることで、その世界中の方々が使っていただくというようなところで面白みを感じながら研究を行っております。実際にその自分で行った数学の、書いた数学の式が実験データにあったり、フィッティングしたりすると、すごく自分のやったことが結果に出ているので、良いなというふうに思っております。All these studies are expected to have a wide range of applications that have not previously been possible with conventional electronic circuits and mechanical systems. 例えば、生態適合性がいいような何かそういう、分子でできたですね、カプセルとか、なんかそういったものを作れるかもしれないとかですね、あるいはその水中だとか何かその危険な状況に、持っていけるようなですね、そういうものを科学の力だけで駆動するシステムを作れるかもしれないと。そういったところに今貢献していくかなと思います。